きチャンネル。こんにちは。こんにちは。さあ今日はですね、はい、もうあと3球団、うん、3球団ね、うん、日本ハム、はい、行きましょう、はい、まあね、最下位にちょっとね低迷してますけど、ちょっと西武とね、はい、ゲーム差が縮まってきて、そうです、ひょっとしたらね動画が出る頃には逆転してる可能性も、うん、まあ、なきにしもあらずっていうの、はい、後半戦非常にね、強いんでね、はい、このトレードがあってから、うん、すごいなんかチームの雰囲気が良くなって、なんかすごいなんか最下位なのに12球団で一番ベンチの雰囲気いいんちゃうかって俺は言ってて、結構何人かの方がねそうおっしゃってて、うん、最近チームの雰囲気すごい若手も生き生きしてて、そうそうそう、ね、それ何のせいか俺は分かんないけど、うん、なんかすごいいいわ。そうですか、うん、はい、って言うと、はい、え、なんか問題あります？いやいや別に何も言ってないでしょ。何もなんか含み、はい、含み笑いしてましたね。いや含み笑いいつもの笑いですからや。はい、さあということで日本ハムね、はい、あれですけど、うん、投手5人、内野4人とちょっと偏ったね。そうですね、ドラフトですけど、え、なんて言ってました、はい、僕そうですね、1位が、はい、まあ、広畑投手に行くだろうというふうに、ね、うん、言ってまして、うん、まあ、1位は投手で、まあ、行くでしょうと、うんうんうん、で2位3位で捕手とか二遊間、うん、そういうあたりを埋めたいねというふうに言っていて、捕手、うん、は古賀捕手がいいんじゃないかと、うんうん、即戦力でね、うん、であとはピッチャーだったらこう、もし余ってたら風間くんとか、うん、高校生とかね、行くんだったら風間くんとか、うん、日本ハムだって行きそうだねみたいなね、ビッグネス E4 あたり行けたらいいねっていう話してましたけど、うん、もう1位で、ね、1位立つ、はい、いきなりだって、1巡目ださ、はい、DeNA からだとさ、はい、DeNA 小園健太、うん、おお、うん、まあまあ、うん、第1回戦だっけ、選手日本ハム立つ、コート、おーと思った、これ、ね、立つ、うん、ほーと思って、うん、でもね、あの日本ハムが好きそうなピッチャーで、はい、あ、そうですか、超長身、うん、194センチ、うん、だからもう大谷とかダルビッシュみたいに、はい、あ、この、まあ、投球ピッチング見て、うん、あ、日本ハム好きそうみたいな、へ、まあ、今線まだ細いけどね、はい、ここから体がねしっかりついていけば、うん、そういうことね、いいピッチャーになっていくの、はい、ダルビッシュ投手も入団当時のやっぱ映像を見ると細いですよね。いや、ダルビッシュも大谷もひょろひょろよ、細いですね、入ってきた時は、うん、そこからこう肉付きね良くなってきてるんで、うん、はい、こうで単独指名っていうところでね、うん、いやでもちょっとびっくりよ、はい、あ、高校生なんだねっていう、うん、そうですね、うん、なかなか今の投手陣も厳しそうだけど、はい、まあ、あの、まあ、未来に向けてかなっていうね、やっぱもう欲しかったんじゃないですか、うん、うん、すごく。で2位がね、はい、千葉学芸の有園選手、うん、はい、内野手ほらいるって言ってた、言ってましたね、二遊間が欲しいと、ね、うん、これだこのね、俺二巡目の有園を日本ハムが取ったことによって、うん、はい、他のチームの構成がすっごい分かれていったと思う、はい、だ俺ロッテとか、はい、ここでアリゾナ残ってた、アリゾナ行ってたんちゃうかと思うもん。え、なんでですか？二巡目でやっぱこう千葉だから、まあ、もちろんね、この池田もね、習志野高校出身だけど、うんうん、こうアリゾナも千葉だしね、はい、でこの70本のスラッガーだから、うん、ひょっとしたらロッテは2位アリゾナ行ってた可能性も十分あるなっていうところで、うんうん、まあ、この早めにね取ったっていうところで、やっぱ内野がねいるからね、はい、日本ハムはね、うん、で3位に JR 四国から水野辰樹内野手、はい、ほらほら、うん、内野手二遊間、特に、はい、2位3位でって、これ駅員ね、 JR 四国で駅員やってるんですね。そうそう、 JR 四国に入った野球部の人はほとんど駅員、はい、昔とかだったら、はい、あの切符改札してたからね。あ、今でもやっぱ切符切ったりとかしてるらしいですよ。まだ切るとこあんの？なんかまだこれもう機械じゃなくて、はい、徳島、四国も、はい、頑張ろう四国、はい、だいたい四国電車じゃないからね、はい、汽車だから。あ、通って、汽車通ってんですか？徳島とか特に、徳島電車通ってない、汽車、ディーゼル、昔なんて、はい、あのトイレ、うん、トイレから下見たら、はい、あの線路見えてたからね。へー、トイレから？そうそう、トイレのその便器のところが見たら、はい、あのシャーって走ってるのがこうやって見える。へー、ボットン便所ってことですか？そう、へー、で走りながら垂れ流しよ。すごい、そんなことあるんですね。シャーって風来る、シャーすごい風来そうですね。あの下見たら、シュッ、昔、俺は子供の時、まあ、今あるかどうかないね、わかんないですよね、そういうところは。まあ、もう今は多分さすがに改善されてると、ね、ちゃうかなって思うけど、はい、俺は本当に子供の時は、はい、トイレから、うん、あの見たらあの下線路見えてる。そうそうそう、ね、みんな JR 四国の方はこう営業もいれば車掌やってたりとか。そうそう、俺の先輩は高校の、はい、今あの JR 四国で運転手してる、うん、野球部の先輩ですか？そうそうそう、高校のね。で基本あの JR 四国は高卒の選手が多いから。はい、あ、そっか。じゃあ水野選手も、うん、そう、丸亀城西、はい、で、ね、4位が坂口詩、はい、岐阜第一から、ね、うん、内野手、うん、ほら内野、うん、
3人、うん、連続しかも全員高校生、はい、ここまで、うん、で5位が黒柳京介投手、うん、中京大中京ピッチャー、うん、で6位、うん、長谷川武弘選手投手金沢学院大学、はい、技巧派のサイドハンド、うん、で7位、はい、松浦慶斗、うん、大阪桐蔭高校、うん、投手高校生、はい、8位北山幸喜、うん、京都産業大学、はい、投手結構あれあれなんか北山、うん、いいって言ってたやん言ってましたね結構なんか低いねいいんですよ、いいんですよじゃあこれはもうかなり広いもんってことやなかなりラッキーなんですよあよく残ってたなと、うんうんうん、で9位上川端大吾選手、はい、NTT 東日本から内野手手話の打撃だから内野4人だからね、はい、だからもう内野ダメやって言われてるの一緒だからまあサードがね野村、うんうん、でも趣味がね、うん、もうちょっとだいぶ残念なのよ、うん、頑張んないと、はい、打撃はねいいもん見せる、うん、でファースト高山もね、はい、いい感じでね、うん、来てるしでも二遊間がね、はいまあ、石井が出たりとか、まあ佐藤とかね、はい、で今年渡辺があんまりね、直球破壊王子が全然破壊できてなくて、はい、直球封鎖されてるから逆にこっちがとかね、はいうんうん、で外野も今はね浅間がねいい感じ、はい、浅間に西川近藤とか出てるけど、まあ、ちょっと全体的にまだね、うん、発展途上だから、はい、まあでもその中でね多分この水野、うん、とかが入ってきてほしいんじゃないのかなっていうねあまずは即戦力としてですねあと上川端選手のね、はいうん、この二遊間がどっちか入ってきてほしいんじゃないのかっていうところと立つ有園、うん、坂口黒柳、はい、でもいい高校生って言われてた選手ほぼほぼ取ったのそうです黒柳投手もだってもうちょっと上でね、うんうん、だからビッグ4だから立つことの、はい風間森木、うん、このビッグ4じゃないけどだから まあでも第2グループにはいるような、はい、いい選手たちが、うん、をほぼ全員取ったねそうですねこの有園坂口黒柳っていうね、うんはい、この3人はね非常にいいよね、うん、このだって栗山監督が上位で評価していた選手が下位指名の方で取れたのでバランス的にすごくいいドラフトだったっていうふうに言ってる、うん、多分この黒柳とかね、はい、坂口とか、うん、であとはこの北山ね、はい、っていうところも多分その評価の中で入ってると思うけど、うんはい、そういった意味ではなんか幅広く取れたんじゃないのかなと、うん、だから来年どうのこうのじゃないなこのドラフトはそうですね正直そこはだからまあ水野とかがねっていうところあるけど来年どうのこうのじゃなくてまあ新球場、うんはい、新球場できた時にみんな一気に行こうぜ若手でで黄金時代作っていこうぜみたいな感じのドラフトに見えるね、うん、チームを何とかしなければいけない状況がある、うん、それはもう数年前から別に今始まったことじゃないそうですね、うんまあ、だから何年後かに かなり強くなるようなチームに向けてのそうドラフトですか、うんはい、そういったところでだからまあ点数としては未知数、はい、この今じゃもうどう育つんだろうねっていう、うん、でも可能性あるね、はい、ダイヤの原石、うん、まだ光り輝いてないね、うんうん、だからこうどうなっていくかは未知数だから、はい、一番今年のドラフトで多分ね一番難しい評価どころが多分日本ハムと楽天やと思うね、うん、あそうですね高校生、うん、今すぐどうのこうのっていうよりも、うん、ちょっと未来に向けての形っていうところでは、うん、でもいい素材を取ってるのは間違いないから、そうですね、そういった意味ではここから誰がね出てくるのかっていうところを見ておくと非常に面白いかもわかんないね、はい、やっぱ水野達樹選手なんかはこう一軍で最初からね出てほしいなと思いますよね、うん、そうそう二遊間薄いからね、はい、JR 四国頑張ってもらいたいね同じ四国だからね、そうですね、うん、JR 四国がなくなっちゃうともう足がなくなっちゃうからねそうですね、うん、人の中で敗戦でちょっとお前終始取れないぞっていうなってるけどやっぱそれがもう、うん、大動脈いるんだからね、はい、ねさあということでね、はい、そうですね先生どう日本ハム何かあるの非常に名前もある選手が多くて、うん、このタスクに関しては、うん、今とか数年後とかですね10年後にマウンドに立ってる選手です10年後遅いな10年後にだって10年後にそんな10年もかかんの出てくるの10年かかったらもうだいぶいい年で28とかで遅すぎるよその時に一番花が咲く選手ですなんかちょっと評価しづらいなんか10年待ってくれますかいやドラフト1位で10年後ってちょっとな10年後に数十億稼ぐ選手です数十億どういうこと、ね、数十億日本何海外そうなんですメジャーリーガーになりたいんですあそうなん、はいまあ、夢はメジャーって書いてるけど、うん、もう高校までの時からもう夢はサイヤング賞ってでもだったら日本で、まあ、3、4年でやっぱ活躍しないとじゃないですかそうだもう世界に行っちゃう見てないんですよ日本で、うん
活躍するのは当たり前なんですよ、この子、うん、メジャーで活躍することがゴールなんで、うん、10年間ちゃんと見てほしいです、長く。そうなん、へ、じゃあまあ大谷とかダルビッシュみたいにポスティングでもメジャー行けてるから、はい、まあ、日本ハムとしてはいいよね、はい、そのルート的にはね、あとはそのルートに本人が乗れるかどうかだね。あ、そうですね、うん、やっぱりじゃあ、まあ、ゴールがメジャーになったらもうチームでは確実に活躍しないと、まあ、2、3年目ぐらいからはもう10勝ぐらいはしないと、うん、ただ新球場のファーストセレモニーには勝君が投げるんですよね、はあ、最初に投げてメジャーに行ってしまう。いや絶対ファーストピッチセレモニーやで、セレモニーやで、セレモニーにお前選手投げてんやん。そうですね、カットさせてんよ今のはね。新球場で投げるんですよ、オープニングゲームの先発ってことですね。へ、うん、まあでもでかいからね、はい、まあ、魅力はあるよね、うん、あとアリゾナいいよね。じゃあどう、開幕1号誰いるの、タツいる、タツは僕は長谷川選手、金沢学院大学の、はい、これ左のサイド気味っていうので、うん、だから宮西とかと、あ、堀とかと一緒だね、はいはいはい、で、久保投手が西武行っちゃったこともあるので、うん、この選手ちょっとぴったり合うんじゃないかな。あ、じゃあ入りそうですね、うんうん、リリーフとして。そうだね、はい、もう来る、うん、開幕いんの、もういるっす。でも宮西と堀いいんだよ、その辺はちょっと話し合いしながら、話し合い、誰か話し合いで決めれんの。じゃあ、羽賀さんは、そうですね、私はもう確実に水野達樹選手は入ってくるんじゃないかな、なんならもう開幕スタメンぐらいで、そうなの、入ってくるんじゃないかなって思うんですけど、ちょっとこう北山選手もね、ちょっと気になるんですよね。まあ、そんないっぱい言ったら俺が言うやつがいなくなるやん。じゃあ分かります、私はじゃあもう JR 四国の水野選手を教えていきますよ。じゃあ俺はもうこの NTT 東日本の上川端で水野と勝負やな。あ、そうですね、うん、どっちが来るかっていうね、どっちが来るか、俺はじゃあこっちを応援するわ。お、じゃあ私はもう JR 四国、うん、いいんですか、四国一度取ったから。そうですね。で、じゃああれね、うん、長谷川ね、長谷川、うん、長谷川左のサイドね、うん、じゃあそこをね、はい、確認しながら、そうですね、はい、新球場に向けてね、はい、まあ、新球場に向けてはいいドラフトだったかなと思います、うんうん、はい、はい。